準備はバッチリなんだけど、ライブだと思うと緊張しちゃうな。プロデューサー、私のステージ楽しみにしてくれてる？今日のライブもサポートよろしくね、プロデューサー。劇場でライブのリハーサルをする予定なんだけど、見に来ない？